君に出会わなければこんな今はなかった。ああ、彼氏欲しい。ほんとそれ。わあ、あの人かっこいい。え、どこどこ？ほら、あの美容院の前。ごめんなさい。いえ。あの人？撮られてるじゃん。モデルさん？わかんないけど、あんな人が彼氏だったらな。毎日自慢して歩いちゃう。好き。綺麗な金髪。てかこっち見てるくない？髪はレモン。え、こっち来る？なになに？ぼーっと歩いてんじゃねえよ。性格はそうだ。うん、ごめん。うん、な、三浦海くん、何してんのここで？カイに会いに来たんじゃん。私が教えた。うん。そして予備校帰りにわざわざ。うん。一生懸命と真面目が取り柄の石森羽花。ほんと俺のこと好きだな。私たちは付き合っています。うん。なあカイ、お前髪伸びんの早くね？どうなったん？エロいんじゃない？は、なるほど、エロいのか。エロいの？おい、やめろ。関係ないよ、ただ健康な証拠。なんだ、つまらん。カイ、バッチリ取れたからもういいよ、ありがとう。あ、え、取れ？何？カットモデルだよ。ほら、このサイトでハイブリーチ人気順で検索するといつも1ページ目に出る。知らなかった。カットモデルは知ってたけど。カイのおかげでハイトーン頼むお客さん増えて俺にっこり。知らなかった。うぜえうぜえ。今日撮った写真はいつどこに載りますか？データあげるよ。いいんですか？かわいいね。カイ、いつからあの美容師さんにやってもらってんだっけ？中3、キンパにした時。中3の冬、三浦くんは一人だった私に声をかけて助けてくれた。あの出会いから2年半。三浦くんにはまだ秘密がある。一人暮らししてることとか、あゆちゃんたちは知らない。アイス食べよう。食べよう。ねえ、二人今年花火大会どうするの？バイト。私は予備校が。マジで言ってんの？夏休み最後のイベントだよ。いいの？はい、うん。何か問題でも。そうだよね、かゆかだもんね。そんなとこ好きだよ。うん、いいけど少し。あ、カイどこ行くの？図書館、今日はもう予定ないし。うげ。来る？石森、このまま終わるのは寂しい気がしてる。だからって何ができる？図書館と三浦くん。この本面白い？面白いよ。違和感？いや、ただいつもいる賑やかな場所が似合いすぎて。例えばこういう。知り合いがそこにいるだけ。本来静かにのんびり行きたいんだよ俺は。あ、そうだよね。学校でもよくいなくなって一人で寝るような人。物置とか裏庭とかで。そんな人が今接客業のバイトして、図書館通って勉強して、家のことも全部一人でして。ああ、のんびりする暇がない？悪い、お前といると眠くなる。これだ。
予定ないって言ったよね。三浦くん、私を滝枕にしてください。は？最後の夏休みの、最後のお願い。で、何がしたいのお前は。何その顔、さっきとの落差。寝るなら家がいいと思いまして。ああ、うん、なるほど。勢いで連れてきたものの、私、誰かを家に招いたことがない。普通こういうのって前もって掃除したりお茶の用意とかしておくものだよね。掃除機何日前にかけたっけ。あら、ふかおかえり。あら、お母さん、三浦くんも一緒？どうしたの？あ、おうちデートね。あら、いや、直球。入って入って。あらまあ、ごめんなさいね。今ちょっと浜本さん宅のお荷物預かってて、玄関狭いんだけど、サイズ測らずに買ったら入らなかったんですって。どうするのかしらね。お母さん、麦茶しかないけどいいかしら。こんな時に何もなくって。あ、そうだ、ちょうど町井さんにいただいたおせんべいがあったわ。お礼言わなくちゃ。娘の彼氏のお茶受けになりましたって。お母さん。こんな明るいお母さんだったんか。お父さんはまだ？え、仕事よ。気にしないで、ちゃんと連絡入れておくから。自分の家だと思ってのんびりしていって。上がってくれる？お邪魔します。お父さんとお母さんしか入ったことがない。本当一瞬で掃除機かけるから。だからいいって。好きな人を部屋に入れるって、こんなに緊張するんだ。ハニ